国民よ、悲しみを怒りに変えて立てよ国民よ。たった2ヶ月でこれほどの劣勢を強いられることになるとは。俺の命に変えても守ってきた。だからあんたみたいの産んだ地球を壊さなくちゃ。欲張り、どこにいる。人が人に罰を与えるなどと。諸君、自らの道を開くためあと一息、諸君らの力を私に貸していただきたい。戦略級シミュレーション、ギレンの野望、神聖一年戦争、第二次ネオジオン構想を舞台に描かれる新たなる野望。変化していく戦況を見極め、最良の采配を的確に判断していくのだ。やはり戦いとは二手三手、いやそれ以上見越して行うものだな。総帥として全軍を指揮するか、パイロットとして戦場を生き抜き成り上がるか。本作では司令官、パイロットといった全軍を指揮する立場以外でのプレーが可能になった。指示される目標を達成していくことで階級、発言力を上げ、やがては大部隊を率いることも。全ては君次第だ。パイロット、司令官、総帥、さまざまな視点、さまざまな立場から描かれる戦場。立場の違いが戦力の決定的差ではないことを教えてやる。戦闘演出も大幅に強化、 CG 演出も加わり、臨場感あふれる戦闘が繰り広げられる。そして戦い方を知っている、あの人に教えられたから。機動戦士ガンダムユニコーンからキャラクターとモビルスーツが参戦決定。また敵となるか、ガンダム。新たな野望で描かれるイフの物語の数々。愛、震える愛、それは別れ歌。拾う骨も。新規書き下ろしのオープニングアニメーションや新規カットも多数追加。荒野を走る死神の列。ガンダムを引き渡せばこいつを返してやる。ホーンをあっさり木馬を倒されたら私の面目が立たないじゃないか。レイン公を巻き込むわけにはいかん。目標を変更する。リグザムは他の者に任せ地球発進させます。クエス、これからはお前が私を導いてくれ。ユニコーンは伊達じゃない。人類は我ら選ばれた優良人種たるジオン国国民に。たかが石ころ一つ、俺が押し出してやる。アクシズの最終加速が完了しました。落ちろ落ちろ落ちろ。宇宙進行作戦を提案します。連邦軍に核ミサイル発射しました。目標捕捉、攻撃を開始する。それぞれの立場、それぞれの視点から立ち現れる史実とは異なる新たなるイフの物語。人は変わっていける、そう言ったのは君だったか。ならば分かるはずだ。同志になれ、アムロ。プレイステーションポータブル専用ソフト、新ギレンの野望、8月25日発売予定。豪華封入特典としてゼータガンダムや神遊美団など本編では登場しない10キャラクター16機体がゲーム中で使用可能になる特別限定プロダクトコードを封入。さらに初回生産版にはガンダムロワイヤル限定アイテムのシリアルコードを封入。